はい、皆さんこんにちは、アチェでございます。太鼓リスニング5ですね、パート98やっていきたいと思います。はい、とこ98まで来ちゃいましたね。100を引くのは必死ですね。というわけで、ちょっと白物取った方がいいのかな。ですね。皆さん戻ってきたんだったら攻めに転じましょうか。お茶会してですね。はい、お茶会しましたと。ね。で、表情しますよと。あら？あ、お茶会して一日空いてちょうど帰ってきたんだね、この人がね。この勝手にバンバン押す癖やめないといけないですね。あれ、安藤殿が攻め入っておりまする。援軍出すなら今かと。おー、出してあげましょうかね。あなたはね、もう戦術すさまじいので、とりあえず調達、中川さんは、あなたはね、治安向上、あ、治安向上できとるね、できてますね。蜂須賀さんと福島さん置いとこっか。福島さんね、なんかもったいないよね。もったいないけど、このためもったいないな。置いとこう。別所さん、あなたも治安向上ね。あなたは治安向上専門要員だ。ね、浮田さん、あなた三術弁術があるのか。いや、弁術ねえや。あなたも治安向上ね。治安向上しましょうと。お母さんもね、治安向上ね。お母さんね、もうちょっともったいないけどね。お母さん治安向上ね。ガモンさん。ガモンさんは三日弁日なんでね。ガモンさんは金稼ぎかな。軍資金調達。花房さんは治安向上ね。あなたも治安向上です。で、カジオさん。ね、カジオさんもね、カジオさんも治安、武芸ないな。軍資金調達。前野さんね、微妙だな。あなた訓練しましょう。あ、訓練できんだ。ガモンさん。訓練できる？あ、できるね。ガモンさん訓練。小西さんはね、この人にとてつもなくいいんでね、軍資金調達ね。あとめんどくさいから一括するか。金策優先で行ってらっしゃいと。で、あなたはいたんかい、まだ。あ、そっか、あんたいたんだね。あれ、ああ、うん、ちょっと待って、表情の間で、ちょっと待って、主命伝達って、あ、みんな頼んじゃったのか。そっか、仕方がない、休みましょう。休養しましょう。翌月までじゃなくて、あー、マジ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 、あらあらららら、三好決め過ごしちゃった。お言葉、見事だった。まだ領地の発展に励め。お、2000上がりましたね。ああ、止まんない。あ、止まった。ああ、止まった。まだ他の人来ないか。主命の伝達がね、あれなんでね、半兵衛さんいないね。あ、中川さんね、いないわ。ああ、福島ね、しまったね。あ、みんなそら行っとるか。行くわね。じゃあね、出ましょう。出てすることってあんまないんですけど、ちょっと待ってね。人物情報でしょ？あ、忍術が3か。武芸も。水軍ね、水軍必要かな。ちょっと水軍覚えに行くか。とりあえずね、水軍覚えましょうか。水軍ね。
私の一番近いのここかな。あ、ここですね。近いわけでもないのかな。海賊宅現代、引き抜きから無理だな。誰のとこいるんだ。森誰これ。おお、人物情報、水軍ですね。一応皆さんにお目通りかかっときますかね。人物情報ね、あ、大したことないな。こういう街道を見るとあれなんですかね、お茶飲めないんですかね。お茶飲めないんですね。あ、この人は微妙かな。熊野水軍ね。はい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 、でね、この人だけあれなんですね。この人だけカード取れるんですね。まあいいや。じゃあね、はい、2巻ほど寄付いいですよ。さあ、これがあんま好きじゃないんですけどね、まあ、やっていきましょうか。覚えていくためには仕方ないですね。とりあえず地べた行きましょう。数で水軍同士で戦っちゃうと非常によろしくないんでね。っていう感じですね。何でしたっけ。あ、なんか結構撃たれてるな。あ、来た。まずね、これでね、あ、無理か。撃てないのかい。撃てないのか。撃てると思ってた。でいきますね。で、これ撃てないでしょ。あ、撃てるわ。あ、そっか、水軍だから地べた行くよりは海にいた方がいいのか。なるほど。で、あたしゃ、あら、はい、あー、これ水軍にいた方がいいのかな。特技、あー、そうなのかい。こっちで行ったら、あ、強いわ。あ、水軍で行った方がいいのかな、地べた行くよりは。だね。ですね。ですね。じゃ、とりあえずですね。こんな人は使えないでしょう。とりあえずね。やっときます。あ、でもこれ秀吉が攻めれないね。これ秀吉、あ、そうですか。秀吉いけないか。で、ああ、そうですね。じゃあこれはここに押し込んで、この方がいいのかな。で、押し込んで、この方がいいかな。よいしょと。こっちだね。あ、逃げてきた。あ、こらいけるね。こらね、もうね、こうしてこうしてやるでしょ。で、もう秀吉がよく来て、一斉攻撃ができれば言うことなしですね。落ちましたね。あ、やっと1か。海路での移動速度が陸上の街道を移動する際の標準速度と同じ速さだ。あ、ね、なんかね、処方を身につけましたね。しかし水分の技に触れたにすぎませんぞ。今後も精進なさってくだされてね。上杉家、ノブリンが上杉家を攻略せよと出てきましたね。さあ、上杉家の準備しましょうか。ということは結局姫路城行かなくていいんですね。
ということになります。長浜城でいいということですね。さて城も寄りましょう。趣味を終えられた方、戻ってきましたね。お茶会開きましょうか。はい、よいしょ。さあ表情の前で、人事ありませんか。指名伝達ね、全員揃ってませんかね。半兵衛さん置いときましょうか。半兵衛さんね、半兵衛さんね、半兵衛さんはやっぱ軍事ですね。あ、お兵増やせれねえわ。あ、増やせれるか。半兵衛さんに徴兵お願いしましょうか。中川さん、中川さんは、中川さんは治安向上でちょっと走ってもらいましょう。別所さんね、別所さんも文学あるんでね、治安向上でちょっと走ってくださいと。沖田さんも、沖田さんもそんな感じかな。治安向上でいい。岡さん、岡さんも治安向上でお願いしますと。人少ないなぁ。あとは一括で軍備優先。この人やらしちゃダメね。この人病気だからね。はいはい。さあ、じゃあね、私はですね、ちょっと忍術磨きましょう。で、上杉家にね、上杉家に、この人だけは何もできないですもんね。お茶ぐらい飲めんのかな。いや、飲めないですね。忍術、何日 ?20 日。あ、いいでしょ。わ、なんかもっぱつ広くなっちゃったな。これ前田利家か。おえ、おっしゃ。ノブリンいるな。ノブリン来いよ。来ない。あ、いけてますね。誰来る、誰来る。あ、間違えた。誰だ、誰だ。あ、これ、これだ。あ、やばいな。よくないな。あ、違うぞ。誰、あ、やば。最高、失敗できない。石垣を引き抜く、城の石垣を引き抜く技、あ、術、破壊以降を行った時の成功率が、成功率や効果が上がると。さらに精進してくださいと。さあ、じゃあね、とりあえず勢力見ましょう。あ、勢力の拠点をね、地図でね、上杉家でしょ。ここは謙信の直轄か。まあ、規模が小さいんでね、なんとかなるかもわかんないですね。これ買っちゃうんですね。とりあえずね、戻る前にせっかくな、あー、でも水軍ね、ないかないか。でもちょっと水軍鍛えとこう。造船所、あらら、はいはい。訓練ね。我ら同盟に関、あ、同盟に関係にあるけどね。15日必要ということで、また行きますね。これはもう速攻で行きましょうか。はいはいはい。秀吉さん前に置いてですね、みんなこれ海にいた方がいいんですね。これは海軍なんでね。
こんな感じでいかがでしょうか。よし、逆に陸になった時は狙い目なんでしょうかね。兵の一部を海に、お、はいはい、うん、いやもうね、ぶっちゃけね、もうみんな潰しにかかりましょうね。あ、もう全然いけてるわ。で、こっちはこっちか。敵の本体を秀吉がやっつけるぐらいの感覚はいいですよね。敵の本体に弓矢いかけとく。あ、敵の本体じゃないよ。あ、これ多分ゴリ押しで勝てますね。あ、敵の本体来たわ。ね、3つでしょ。ここ囲んで一斉でいきましょう。特技。もう早速一斉使いましょう。ね、かなり減らされました。特技ないでしょ。ないんでね、もうそのまんま閉じ込めて落としにかかりましょう。一点集中でね。よいしょ。ね、入り口開きましたけど、入り口開きましたけど、もうすでに遅いね。いい感じですよね。ここで。で、秀吉まだこれでさらに連携が使えますんでね。ね、これで終わりましたね。なんかつくかな。ああ、つきませんでしたな。経験値だけでしたね。さあ、じゃあね、帰りたいんですけども、ちょっと時間来ましたね。太鼓ですね、5ですね。パート98、この辺で終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。